スバル先輩です。何が苦手だったか説明いたしますとですね、スバル先輩は、体育会系でマリンバリバリに文系だったので、感性がとにかく合わなくて、もう今でも忘れらんないんだけど、一緒にタクシー乗ってる時に、スバル先輩が、あれさ、なんとかかんとかって言った時に、それに向かって指をさしてたのね。でその時に、あ、指さしちゃった、行儀悪みたいな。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 言ってて、マリンそれが行儀悪いとちょっともう思わなかったの。